ニコンの D5300 で運動会の撮影の方法を説明したいと思います。運動会のリレーや走る競技に被写体をしっかり押さえるポイントを説明したいと思います。この設定やポイントを押さえておかないと被写体がブレていたり被写体が切れているなどの可能性もありますので、ぜひ押さえておいていただければなっていうふうに思います。まず構図の説明をしたいと思います。リレーや走る場合、お子さんがどの順番で走るのかっていうことをしっかり確認しておいてください。そして走る前の構えている緊張しているね顔とかを撮りたいのかとか、ゴール前の表情を押さえたいのかとか、そのことによっても場所が変わってきますので、事前にどんな写真を撮りたいのかっていうのを決めておいてください。次にですね、場所が決まればですね、撮影の高さもポイントになってきます。立って撮影するよりも少ししゃがんで撮影する方がダイナミックになり、帽子をね、かぶっている状態だと立って撮影すると見えないので、少ししゃがんで撮影するとしっかり表情も抑えることができます。まずはその場所と構図を決めて、他の学年のねリレーなので場所を決めておいてください。自分のお子さんのリレーが始まってすぐに撮影に行っていい写真を撮るっていうのは難しいので、事前に場所を決めておいて、またテストでねうまくいってるかっていうのを何度か撮影をしておいてください。次は設定の方法になります。ダイヤルですね、こちらのモードはシャッタースピード優先モードっていうモードになります。はい、これはどういった機能かって言いますと、シャッタースピードの設定はマニュアルでカメラマンが行い、その他のね露出の設定はカメラが適度な設定に自動で行ってくれるっていう便利な機能になります。このシャッタースピードをコントロールすることで、しっかり撮りたいとか、またあえてブレさせたいとか、そういう設定を選択することができます。で、大体なんですけども、まずはこちらの ISO ですね、 ISO はオートにしておくといいと思います。まずはこちらのメニューっていうボタンを押してください。そうするとこのような画面が出てきますので、こちらのね、一番上から2番目のカメラのアイコンをこうやって十字形を動かして選択をしてください。そして選んだら右を押してください。そうするとさらに細かい設定を選ぶことができますので、こうやって下の方に押していくと ISO 感度設定っていうものがあります。こちらの方を OK を押してください。そうすると感度自動制御っていうのがあります。こちらの方が今オフになっていますので、するに設定をしてください。これで今設定が完了しました。これで明るさは自動で ISO が設定してくれるっていうものになります。次はシャッタースピードです。シャッタースピードは先ほど言ったこちらの一番左ですね、こちらを、カメラマンがマニュアルで設定をすることができますので、だいたい250もあればしっかりとブレずに撮れることができるかと思います。これでもね、しっかりと十分撮れてるっていうのであれば、もう少しシャッタースピードを遅くして撮影するといいかと思います。それでもブレるっていう場合はシャッタースピードを速くするとよりしっかりと撮ることができます。ただね、あまり上げすぎてしまうと ISO が高くなって画質がね悪くなってしまいますので、上げすぎにも注意をしてください。次、連続撮影ですね。連続撮影をするとよりベストショットを狙える確率が上がりますので、連続撮影の設定の方法はこちらにこのようなボタンがありますので、こちらの方を押してください。そうすると画面上にこのような表示がされます。で、この十字形を動かして、こちらの、はいですね。こちらの方をはいにしてください。これは、高速連続撮影になります。これで設定が完了しました。あとはしっかりとブレないように脇を締めて撮ってください。で、事前にね、うまくいくまで、他のね、学年とかのリレーで練習しておくと、よりベストショットが狙えるかと思いますので、しっかりと練習をして、本番に挑んでいただければなっていうふうに思います。はい、今日の説明は以上です。ぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。